はい、始まりました。アンドクラフトです。さあ、それがですね、今日はですね、ここをですね、解体していきたいなと思います。で、まあ、解体自体はそんなにないかなと思うんですけども、結構ね、古い木材の建具とか、あとまあ床自体をやり替えるんで、土台と、あとまあそのお風呂場っていったところですね、そこの間仕切りもね、ちょっと取っていきたいなと思いますんで、それをね、今日はね、やっていきたいなと思います。それではやっていきましょう。さあ、とりあえずはこのね、建具取っていきましょうか。床まで取れましたね。まああの上乗っかってないで大丈夫だと思うんですけども、もうこのまま取っていきましょうか。はい、床はね、もうめくれました。こんな感じですね。さあ、大体ですね、ばらすことができましたんで、床もね、きれいにばらせました。なので続いては、この敷居とかもいですね、これをちょっと外していきたいなと思います。ここのね、間仕切りも取れましたんで、続いてはですね、ここです。こっちのね、あれをね、取っていきたいなと思います。はい、これでね、あらかた取れました。ここがね、もともとお風呂だったみたいですね。さあ、細かいのはちょっと後に回してですね、さあ残りこの辺の壁ですね、これもちょっと取っていきましょうか。一応ね、ここの方がバレました。でここにあった間仕切りも取れましたし、でこの辺りですね、この辺りもすっきりして、あとここの床の方も取れましたんで、まあ、ここは相変わらずこんな感じなんですけども、あとここですね、ちょっとここの方をちょっとバラしていきたいんですけども、その前にですね、ここをちょっとバラしてしまうと、その向こう側ですね、ところに
壁がもうなくなっちゃってて、あそこ外なんですよ。なのでそこにちょっと間仕切りをね、ちょっと立てていきたいなと思いますんで、先にですねその間仕切りの準備をして、それからこっちの方を潰していきたいなと思います。さあ、翌日ですね、ここの荷物をちょっともう朝からどかしましたんで、続きでですね、早速ここの壁とこの縦部とかですね、この他物々を取って、それからちょっとここをね、蓋できるようにしていきたいなと思います。はい、これで一応縦部とかその辺取れたんで、あと上ですね、ここに土壁があるんで、この土壁をねちょっと落としていきたいなと思います。はい、ここが屋根裏ですね。屋根裏、天井裏ですね。ここにね、藁が置いてありました。これ、多分ね、昔かやぶきだったんで、それ用に予備として置いてたのかなっていう感じですけども、上はね、結構藁がもう散乱してる状態ですね。で、結構動物もいたみたいなんで、ところどころに、まあちょっと糞があったりはするんですけどね。はい、一応これがね、ここの、解体したところの上ですね、の部分になりますね。ついでにじゃあこの天井もね、もうバラしていきましょうか。OK、これでね、天井の方が取れましたんで、細かいことはちょっと後に回してですね、続いてはこの床ですね、この下にあるところですね、この下、はい、ここをねめくっていきたいなと思います。はい、これでですね、ここの、解体終わりですね。じゃあ、最後にですね、ここちょっと養生するためにもう壁をね作っていこうかなと思います。さあ、それではですね、下地をね作っていきたいなと思います。で、ちょっとここの壁ね、もう邪魔だったんで、もう取っちゃいました。で、ここにね、打ち物をして、まずこの壁ですね、この面を作って、それから、こっちですね、作っていきたいなと思います。はい、こっち側はこれで OK ですね。続いてこっち側。同じようにやっていきます。はい、これ OK ですね。あとここにですね、胴口の方をね打っていきたいなと思います。はい、こんな感じですね。で、伸ばしてあるのは後でね調整して切れるようにしてありますんで、とりあえずはこれで胴口の終わりなので、続いてはですね、この壁ですね、ここを作っていきたいなと思います。さあ、次こっちですね、こっちやっていきます。はい、こっち OK ですね。さあ、続いてはですね、窓をつけたいので、窓のね、下地をね、作っていきたいなと思います。まあ、ここですね、ここと横物と、こう入れて、で、それから上下作っていきたいなと思います。
これ OK ですね。あとはもうこの間とこの上ですね、に、また下地を作っていきたいと思います。でその時にこれですね、糸を張ってこれまっすぐかどうかを見ながらね、ここの高さをね調整していきたいなと思いますので、まずはちょっとこの下からね作っていきましょうか。はい、これで上の方も終わりですね。あとはここですね、ここに座敷用の縦の下地ですね、これ入れたらここの下地で一応完成になりますんで、じゃあこのここの部分ですね、縦算入れていきたいなと思います。はい、これでですね、一応ここの下地の方は完成ですね。最後にね、サッシだけつけておきたいと思います。さあ、それではですね、サッシ最後つけていきたいなと思います。はい、一応ですね、これでサッシの方が取り付け終わりましたんで、とりあえずはね、ここで一区切りつけたいなと思います。はい、ということでね、無事終わりました。一応後ろからねブルーシート貼って養生はしたんですけども、まあ外壁ですね、またあの防水シート貼ったりとかその辺して、で最終的には外壁やっていこうかなと思うんですけども、それまではねちょっとこういう形で養生しておきたいなと思います。まあ中はね結構わりかしもうすっきりとしている状態なので、次回はあそこですね、土をちょっと整理して、でブロックを積んで床を作っていくためのねちょっと準備をねしていきたいなと思います。ということでね、今日の動画はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。とりあえずはこの企画をですねどんどん進めていきたいと思います。で興味のある方はチャンネル登録高評価の方よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。それではまた。